マイクロソフト365フィッシング攻撃について、お話をしたいと思います。2022年7月中旬にマイクロソフトが注意喚起を行っております。2021年9月以降、1万を超える企業、組織にフィッシング攻撃が行われているというショッキングなニュースです。概要欄に URL を貼っておきます。そちらをご覧ください。